けちゃった。こけないでくれ。よけちゃったよ、よけちゃった。はい、生配信を終了間際ですが、ポンちゃんがやっと起きたので追いかけております。もう今はさんの生配信用カメラですね。もうそろそろ終了しましょうか。落ち着いたらじゃあバイバイをしてくださいね。はい。ポンちゃん両方のお皿から食べています。同じなのね。同じです。そしてちょっとこぼします。ポンちゃん。ポンちゃん。はい、ポンちゃん。ポンちゃん、ポンちゃん。満足したか。満足した？よっしゃー。はい。あ、落ち着くの、そこに。そうなの？ぽんちゃん。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。何でしょうか？はい。フランスパン、なんじゃこりゃはい、またいただきました。いただきました。これは嘘。これは嘘です。これも。これは偽物ですよ。前にいただいた分です。はい、ということで、これはね、このままついた状態です。はい。にゃんこベッド、にゃんこベッドいただきました。ポンちゃんのお誕生日にということで、少し早めですけれども、そう、お誕生日の、会をね、やらなければいけませんね。それの前にハロウィンやんなきゃねって、さっき話してました。で、にゃんこベッド、かと思ったら実は、はい、中に手を入れて入れてぐちゃぐちゃやないき、はい、なんだにゃんここたつ、すげえこれアイデア、そしてこれの意味が出たわけですね。こたつにみかん、この上の、あ、乗るとはやっぱりさすがにあれか。ただ乗るだろうな。ついてるのは、あ、うん、これ取れるんだよ、バリバリって。あー、なるほど。これでテープでついてるやつだから。あ、そっかそっかそっか。で、それがね、うん、さっきの状態ではにゃんこベッドとして使えて、うん、こういうふうにすると中に潜れるよっていう、こたつね、タイプのベッドだと思います。はい、どうもありがとうございます。よく考えられてる、うん。これだったらきっと楽しくやるね。そして、多分この上にポンちゃん乗って、おーってなるね。はい。どうもありがとう。ありがとうございます。そしてお誕生日、ポンちゃん、おめでとう。これから何回言わなきゃいけないにんっていうことです。中入っとくか。誰かいる。誰じゃ。はい、ちゃんくん入りました。入りました。入るとこは取れませんでしたが、気に入っちゃいました。ポンちゃんより先に入っちゃったね、ちゃんくん。意外とこの大きさで穴が開いてると躊躇なく入るんだね。入るね。いつもね、ちょっとちゃんくんは躊躇するのに、ベッドから出てきてそのまま出てきました、入りました。みたいな感じですぐ入ったよ、ね、ちょうどキャリーぐらいの大きさっていうか、キャリーより少し大きいぐらいかな、うん、でもちょっと穴が狭いので、うん、あのちょうど暗くていいのかも。そうだね、うん、これだったら2人入れるね。結構隙間空いてるよ。そっか、広いんだ。いいね、ジャン君、あったかいね。はい、うん、ジャン君よかったね。ねえ、ポンちゃんのおかげだよ。ポンちゃんの誕生日プレゼントだからね。そうだね。でもこれに入っちゃうとさ、うん、あのライブ中に入っちゃうとちょっと暗くて見えにくいかな、うん、中にあの LED ランタンで見れるか。あ、あったかいかな、つけたら。あったかくはない、うん、でもいいかもね。ちょっと赤っぽくなるやつ入れたら大好評でした。こたつ、はい、じゃんくん、いつも通りですが足に挟まっています。そしてあれ暗がりにポンちゃんは見えないね。はい、
いしょ。こういうので。どうだ。あ、いたいた。はい、ポンちゃんも。はい、ジャン君も。ジャックも一緒に入ったら結構スペースあるよ。うん。はい。うん。はい。